はい、どうもこんにちは、エンジン太郎です。メインシャフト作るんですが、メインシャフトにはスプラインが切ってあるんですよね。ここら辺2箇所にスプラインがあります。これを再現しなきゃいけないので、これが結構大変なんですよね。そのためには専用のカッター作ることになります。なのでまず専用カッターから製作を進めていきます。ちなみにスプラインを作るために、専用カッターを作るために計測の必要があったので、一部切り離して断面を、きちんと計測しました。計測にあたってはこれをフライスにセットしてスコープによる測定ですねをやって、なんとか形状を作りました。ギザギザたくさんあるので何箇所か計測したうちの、平均値で取ってるのでそこまでひどいズレではないと思います。なので一応その計測を信じて進めていきます。ではまずは、カッターの製作進めますね。カッターの材料になるのがこれ、SKD の11、比較的焼き入れ性のいいものですね。選択していきます。専用のカッター設計して作っていますが、結論から言えばこれは失敗でしたね。なので失敗したのを長々見てもしょんないと思うので、さーっと流してしまいます。はい、結局この6枚刃のカッターですが、これはうまくいきませんでした。熱処理がうまくいかなかったんでダメですね。なのでプラン変更です。次のプラン B でブレードの本枚数を1枚に変更ですね。これ別の刃物ですけど、これ以前ギアを切った時の刃物ですけど、これも1枚刃でやってます。これでも切れるんでこの方法に変更します。このシャンクとブレードの部分を作り直します。そしてブレードの部分に関しては熱処理が必要のない完成バイトを切って使うことになります。完成丸バイトというやつですね。これをブレードとします。はい、素材に関してはシャンク 20mm でいきたいので、ちょうど 4号C の磨き剤あったんで、このまま使います。このシャンクの部分に関しては旋盤でやることはあまりありません。とりあえずは単面をきれいにしたらセンタードリルでセンターだけもみつけておきます。よし。はい。片面 OK。あとこっち単面整えて、センターは押さなくていいかな、こっちは。単面整えた。あとはこれに、ブレードをつけるための穴、固定ネジなど開けていきます。何はなくともまず基準の 1,2 目進めていきます。次はドリルで穴掘ってリーマーで整えたらブレードの通る穴の完成です。そしたら刃を固定するための留めネジ作っていきます。
はい、これでフォルダー OK なので、ブレードですね、次は。ブレードに関しては、もう、一気に研巻きでやっちゃおうと思います。では、ドリル研巻き使って、カッターの刃の部分作っていきますね。よっ。で時々休ませて冷やすと。よいしょ。V になりましたね。大まかな形はできたので、すくい面や逃げ面を作っていきます。これでもう折れるね。よいしょ。はい、仕上げも含めて1本終わりました。逃がしもあるのでこれで大丈夫だと思うんですけどね。まああともう1個別角度のものを作っていきます。手順は最初のやつと全く同じですね。こいつと同じで角度を変更して研巻きで削っていくっていう感じですね。これでよしと。84度の方も一応できましたね。これで OK と。素材になる予定の 4号紙からちょっと 4号紙使って試し削りやってみます。これで一発で刃がなくなるようだともうどうしようもないですよね。なんか初っ端からダメっぽい音しますが、まあこのまま進めていきます。ブレードの傷み具合だよな。これで刃がなくなるようだと問題だけど、一回ブレード外して確認しますね。この一発でどのぐらい摩耗したかですよね。スコープで摩耗具合をチェックと。結構減ってる感じだな。いまいち。結構消耗するな。この一発でこんなに消耗するのまずいな。材質変えた方がいいかな。どうしたもんかな。調光チップ、調光バイトちょぎってやるっていうのも一つの方法だよな。ちょっと考えます。一応ダメ元で焼き入れしたバージョンでやってみますが、やっぱりダメでしたね。結局不要な調光エンドミルを切ってカッターとすることにしました。左が調光の
カッター。右が自称 Amazon の HSS 鋼ですね。ほぼ同じ形状で研いであったのですが、明らかに摩耗度合いが違います。切削結果も一目瞭然で、一番上が超鋼カッターです。真ん中がなんちゃって焼き入れ品ですね。最初の1ミリは良かったんですけど、その後もうバリが出てどうにもならなくなってます。一番下が焼き入れしなかったカッターですが、もう最初からバリがすごいですね。はい、一応溝用の刃物は準備できました。まあいろいろ試行錯誤した結果、超鋼で作ることになったんですけどね。まあ刃物は一応準備をできたんですけど、割り出し板側が準備できてないので、まだスプラインの準備はできてないですね。このスプライン、溝切りの部分ですが、溝が細い、シャフトの細い方で22箇所、太い方で19箇所となります。これが結構くせ者ですね。22の場合ですと、1周360度割ることの22となるので 16.36363636 度っていう割り切れない数字です。当然割り出し板を使ってこうぐるっ234とかっていうふうにやることもできるんですが、実際これでは小数点まで追い切れなくなるんで、そのためにこの割り出しプレートっていうのがついてます。これには穴が1周ごと穴刻んであって、15個、16個、17個、18個、19個、20個っていう面板プレートになってますね。使い方は後で説明しますが、19はこれでできますね。問題は22ですね。22の方は本来このプレートって新品買えば、3枚ついてきます。これが A のプレートって呼ばれるものですね。あと B と C っていうもう2種類ついてくるんで、ついてくるんですが、自分はこれ中古で買ってるので、この割り出しプレートしか持ってません。なので、この割り出しプレートを作らないとどうにもならないんですね。どうせ作るなら B も C も両方作っとけば後々困ることもないので、プレート2枚作ります。まあこれをやっとかないと割り出し板としての機能が限定されてしまいますね。なのでちょっとめんどくさいですけど、こういう道具作りまずとにかく進めていきます。まあついでにできればここ今芯押し付けてますけど、四つ詰めチャックに変えるのもいいかなと思ってます。まずは、基準になるこのプレート外して採寸ですね。これでプレートが外れたので、これを使って採寸して、それで B と C のプレートを作っていきます。あとやりたいのは、今回はこの四つ詰めチャックをつけられるようにしたいです。これがこうつくような、ここに面板新しいのを作ります。まあここは黒皮がついてるので大体でいいですね。そしたら段付きを作ると。
単面と段付き1箇所終わりました。あとは中繰りとネジ切りをやらなきゃいけないので、それが一番怖いですね。ネジ切り苦手なので。これでここの内径できましたね。これがネジの径に合ってます。あとここに一段段付き作ります。あとはネジ切りやります。ここに歯車換算表があるので、これに従ってやっていきます。今回ピッチ3。ピッチ3は主軸歯車が30、中間歯車90で、親ネジ歯車が50。じゃあネジを交換と。主軸歯車が30なので、ほいほいほい。これが主軸歯車と30と、よし、これで50、よし、これで OK。 はいと、でもってで最低速度にして、ちょっと動作チェックと。ライトセットして、ライトは深さこのぐらい、こんだけ出てりゃ十分と。ないのでゆっくりめに行きます。よしよし、これで OK。 とりあえずもうこれで OK なので付け替えですね。反転させて裏側からの加工を進めます。よっとしょっと。はい、セットできました。もう芯も出してあるんでこれでいいですね。そしたらこいつをセットと。
これで旋盤でやる作業は終わりましたね。よいしょっと。これで四つ詰めがはまりますね。あとはここに穴開けて四つ詰めを固定できるようにすれば OK と。よし、はい、いつものようにセンター出しと。ほい。こんなもんかな。で、均等穴開けモードセットと。背景が 42.13。42.13。エンター。今回こことここ押さえてるので、ここをスタートアングルにするとまずいんで45度ずらしますね、スタートアングルが。なのでスタートアングルを45にセット。エンドアングルは360に45足して405。エンター。ホール数は1個多い5と。はい、1個目のと。まずはセンタードリルですね。引き続き 8mm の穴開けていきます。六角穴付きボルトで固定するので、ここは沈め分を作っておきますね。はい、これで面板完成したので、もう主軸組み立てちゃいますね。組み立て見てもしょうがないと思うんで飛ばします。はい、面板ももうつけてあるのでセットすると、まだ調整してないので後で微調整ですね。はい、割り出し板 B と C の図面ですけど、はい、こうあります。プレート B とプレート C と。正直穴数がすごいです。確か200以上、200箱じゃないです。400近く開けるんじゃなかったかな、穴を。じゃあ次の加工を進めていきます。はい、ボーリングバーセットして、ここを 28.5mm まで進めます。よし、今、はい、ぴったり。まずは固定用の穴開けやってしまいます。はい、では割り出し用の穴 2.8mm ですね。はい、設定がまず半径が 33.25 20ケツで元穴開けで
3.25エンター。1だから22でセットエンター。これでよし。あとは穴開けをとにかくやっていくと。今までやったことないほどの大量穴開けの開始です。注意点としてはドリルが途中で折れないように注意しながら進めていきます。途中で折れて中残ったりしたら最悪ですからね。はい、これでプレートの穴開けまで終わりましたね。で、厚みを減らすと。今の厚さだと取り付けに支障が出るので少し厚みを減らしておきます。こんな感じで穴開けしまくって1枚目できました。あともう1枚さらに穴の数の多いのを作ってで丸く仕上げていきますね。はい、2枚目の加工ですが、手順的には1枚目と同じで穴の数が違うだけなので、タイムラプスでドバッといっちゃいます。やっと3周終わりました。あと3周。細い 2.8 の穴開け全部終わりました。長かった。最後に厚みを1ミリ減らしてこれで2枚目も終わりとなります。はい、これで、2つ減らしました。はい、作った割り出しプレートまだ四角くて、これじゃ使えないので外周丸く削ります。2枚完成と。あとちょっとです。バリ取りも含めて2枚できました。最後に分かるように刻印を打てば今回の割り出しプレートの作業を終わりとなります。じゃあ割り出しに進みますか。それと同時に割り出しの方法なども一応、やりながら説明していきます。
では割り出し板セットしますか。よいしょ。割り出し板を使うにはこの割り出し表が必要になります。この表には100までしか載ってませんが、100以上の場合は計算で出すこともできるようですが、まあ使わないでしょまず19やりたいんで、19のプレートがついてるんですね。前回の動画で作ったシャフトをセットしてセンターを出しておきます。セットできたら刃先の中心をシャフトの中心に合わせます。これは事前にシャンクの下から刃先までの距離を測定してあるので、このまま数字をオフセットしていけば OK ですね。ここから 9.93 ミリ。ここがカッターの中心が当たるところと。割り出しですけど、表を見ながらですね。重要なのは今回19の表。これですね。見えるかな。見えなければ後で修正しますね。19、穴数の19、割り出しの穴が19個穴開いたやつを使います。プレートは A をセットします。それで、19だから、上、外から2番目にこいつが刺さるようにしときます。それで1個はここに当てとくと。でこれが結構重要です。このコンパスみたいなやつですね。こいつが結構重要ですね。まず19のスタート位置を決めます。これで19分の2なので穴がここから1個2個分ってことになりますね。これをセットしておきます。これで、割り出しができます。2周とこの2コマ移動させると、ちょうど良くなるっていう形ですね。ちょっとこれ不安なので、よいしょ、ポンチで1回練習します。なので、これで OK と。これバーをこのノブを引っ張って1周2周のちょっと進むと。そしたらこれを移動、1周2周1周2周17、18、19。はい、19等分と。これでよし。問題なくできますね。じゃあ、スプライン掘るか。とりあえず最初の1箇所はうまくいきました。あとはこの動作を繰り返してスプラインにしていきます。そしたら1周2周と2コマで移動と。
最後数分ちょっと取れてなかったかもしれないですけど、これで溝切り終わりました。スプライン終わりましたね。ギアをはめて、よし、ぴったり入りますね。いい感じ。よし、これでスプラインできたので、次ここのスプラインですね。細い方のスプライン。こちらのスプラインが22個の溝なので、割り出し表で確認すると22、これか。穴数33のプレート B ですね。使います。なので、プレート交換してきます。ハンドルは33の離列に合わせてセットと。はい、スプライン切ってきます。今回ハンドルは1周と27コマ、ここですね。そしたらこれを動かすあとはこれを繰り返して22本のスプラインを作っていきます。はい、これでスプライン全部切れました。はい、これで、よいしょ。はい、入りますね。OK。よし、スプライン加工全部 OK です。はい、スプラインできました。はい、あとやらなきゃいけないのは、ギアの焼き場目と、この半月キーですね。これをつけられるようにします。こいつと同じ溝を作りますね。よし。じゃあ、これで、カットと。よし。よし、OK。半月キー OK と。まあ、ここは簡単ですね。はい、フライホイールもちゃんと固定できるね。はい、あとは歯車の焼き場目と溶接で、今回の作業は終わりとします。焼き場目の準備してきます。はい、脱脂と。そしたら温めます。はい、じゃあこれでね、ギアが温まるの待ちますね。はい、そろそろ温まったので、焼き場目ですね。OK だね。OK。はい、はまりました。あとは完全に冷えるまでちょっと待ちますね。はい、とりあえずこのシャフトラストの作業を溶接やっちゃいますね。まあ、溶接は点付けをでぐるっと回すって感じですね。はい、一応これで今回やらなきゃいけない作業は全部終わりました。歯車も溶接して、で、ギアもはまります。そして、ウイルストレーナーもはまると。そして、半月キーもこれで OK
けと。で、ジェネレーターも取り付けできると。こんな感じですね。まあ、ベアリングは後でいいかな。とりあえず今回の作業はここまでとなります。これでメインシャフト一通り終わったので、まあ次は、アイドラギアでも動画にするほどじゃないかな。まあ、もしかしたら次、アイドラギアにするか、アイドラギアをちょっとやってクランクシャフトっていう感じになるかなと思います。まあ準備をこれからやっていくので、まだまだちょっと時間かかりますけど、まあのんびりお付き合いください。どうもご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。